はい、というわけでやりましょうか。そうね。ねえねえリーダー、はい、確かリーダーってブログでね、2泊3日2000円で済ませれるって書いてたよね。やってたね。だからはい、実践しろと。そう、実践。あ、じゃあ行ってくるよ。はい、どうも畑キャンプでございます。今回冒頭でもお伝えしましたように、ブログで書きましたキャンプの食費2000円分で納める方法、こちらをですね実践していく、そういう動画となっております。そしてですね、今回のキャンプの予定としては2泊3日、本日の夕から3日目の昼、この6食分でご用意させていただいております。それでは実際にこちら購入してきましたので、レシート見ながらこちらをご紹介したいと思います。それでは行ってみましょう。はい、というわけで買ったものを紹介させていただきます。まずですね、お米と調味料、こちらをですね持ってきた分があります。お米がだいたい2合ぐらい、調味料が少々なんですけれども、そちらを差し引いてマイナス150円ということで、1850円の中でやっていったっていう形になります。まず最初にこちら、ホットロール149円、シャウエッセン397円、ミックスもやし105円、ビーフハヤシ408円、金ちゃん棒ラーメン105円、ごつ盛りソース焼きそば105円、グリーン豆こちら170円、コーヒー213円、以上になります。こちらがレシートになります。こちらで今回のキャンプ過ごしていきたいと思いますので、どうぞご覧ください。お腹空いたんで夜食、金ちゃんラーメン、野菜も入れ。そして、はい、いただきます。もうね、寒くなってきたからね、夜はラーメン最高だよね。動画の途中ではございますが、畑キャンプからお知らせがございます。畑キャンプでは現在書籍を販売しております。それがこちら、料理がめんどくさいと思っているあなたに送る男のズボラ飯、キャンプスタイルに悩んでいるあなたに送る意外と知らないキャンプ基礎知識7選、こちらをお送りいたします。お買い求めの際はですね、下の概要欄の方をチェックしてみてください。それでは動画の続きをどうぞ。やべえ、2日目もそうやけどさ、ハヤシライスうめえ。目が覚める。はい、2泊3日最後の食事はおつもり。いただきます。
はい、いかがでしたでしょうか。キャンプの食費2000円以内に収める方法、まあ収める方法って言いながらも普段からやってることなんだけどね。まあ見ている人からすればね、そんなに食費かかってないから満足している食事してないんじゃないかと。実際レトルトですし、パンとかウインナーとかもうそんなもんですよ。でもね、これが意外とねお腹も満たされますし味も満足なのでね、私も毎回毎回これぐらいの食費抑えるようにしてるというよりかは、自宅からいろんなもの持ち寄ってやっていたらそれぐらいの食費になるよというふうなことを証明するという動画内容となりました。で、今回のようなねブログの内容なども下の概要欄にブログのリンク貼ってますので、ぜひねそちらの方も覗いてみてください。また他にもキャンプアドバイザーのお仕事もしてますので、下の概要欄のホームページにそちらの方詳しく書いております。そちらの方もねご覧になっていただきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。